ではではラスト、ホローバスティオンへ行きましょう。多分最後のマップなんで、なんかもうゼロの角使っていこうかなとか思ってますが、使えるんでしょうかね。話し声が聞こえるね。誰かな。そら、様子が変だぞ。なぜなんだベル。マレフィセントにさらわれた君を助けに来たというのに。ビーストを助けてほしいって。あなたに頼んだ覚えはないわ。とにかくあなたと一緒にいる、帰るつもりなんてないの。私はここに留まるわ。こんな魔女の城に残るつもりか。話は終わりよ。マレフィセントに見つかる前に早く帰ってちょうだい。なぜだベル。大丈夫か。事情はよくわからないけど、とにかく修羅場やったんやね。きっと彼女にも何か理由があるに違いないと思うよ。同情はよせ。こんな姿では誰にも愛されるはずがないのだ。ワンの時ってこんな修羅場なかったような気もするんですけど、もうちょっと先やったかな。なんか最初にこんな修羅場はなかったような気がしますけどね。ということで、ホローバスティオンにやってきました。今作もリフトとか広、リフトとかあるんかな。どうなんですかね。そう、さすがに強いっすね。このカードの性質を持ちながら敵のその性質もあるっていう、前から叩けないっていうもどかしさですよね。よっしゃ。倒すのに時間かかるな。どっち正解やろう。左やね、多分。あんまり戦闘したくない。1以上または0のカード。ゼロ使っちゃえ。あんまり強いハートレスとばっかり戦いたくもないんですけど、なんか叩いとったらいいことありそうじゃない。で、また1以上または0のカードか。プレミアルームはちょっとね、もったいないんで置いときたいので。ちょっともうガンガン進めていこうかな。
1ばっかりはね、楽っちゃ楽やけどね。ここまで1ばっか来るんだったら、ちょっと1使おうかな。痛い。あ、上下左右が反転した。でここで2か。2はブラックルームを使うか。なんかこれも使い道よくわからんしな。ホワイトルームやったらなんかプライズアップ、プレミアルーレットかな、なんかあれが発動しやすいみたいですけど。ここでなんか開いたらむっちゃいいの来そうやけどね。うん、下やった。2分の1を間違えてしまったな。どっかで開けたいとは思うんですけどね、あの宝のカード。なんかこうもったいなくて使う踏ん切りがつかないというか、出し渋って結局使わんみたいな感じですけどね。青カードか。セーブポイント使わんしな。セーブポイントで宝箱もあんま使わんしな。セーブポイントまず使って、で、宝箱使って、キーカード使って。あなたたちもマレフィセントにさらわれたの？そういうわけじゃないんだけどさ、まあいろいろあってね。あなたたちもってことは、ベルはさらわれてここに来たってことか？ある日いきなりマレフィセントにさらわれて、それ以来閉じ込められているの。話し相手は誰もいなくて、本だけが寂しさを紛らわせてくれたわ。ずっとビーストに会えなくて辛かった。それなのにさっきはどうしてビーストに冷たくしたんだい？あいつ落ち込んでたぞ。彼には私の本当の気持ちを打ち明けるにはいかないの。どうして？説明している時間はない。とにかくすぐに隠れて。マレフィセントさん、何か用かしら。ビーストに会ったな。さらわれたお前を追いかけてわざわざやってきたというのになぜ受け入れてやらないのだ。彼に助けを求めるつもりはないわ。なぜだ。それはあなたの方が分かっているはずよ。あなたの企みには乗らないわ。仕方ない。それならば嫌でも助けを呼びたくなるようにしてやろう。どうしよう、そら。決まってるだろ、助けなきゃ。こ
んな展開じゃなかった気がする。まずは戻るか。もう2部屋ぐらい戻るか。で、こっちかな。んで、上か。くそ、めんどくさいな。よし、来た来た。で、1か。1やったら1使おうかな。宝箱使っちゃえ。はじめのアップの方で宝箱使ったら、あれなんかな。いいのが手に入らんとか。リフレクトレイド。投げつけたキーブレードが分裂し、複数の敵に当たっていきます。へぇ。あ、行き止まりやった。ん？うん。行き止まりやった。マジか。ちょっとショック。炎を消したからといって特に何が起こるわけでもないのか。じゃあ。もう少し戻って。もう、左上か。このまま直進して。これを上か。1、1。で、これを右か。グリーンと7以上。グリーン。グリーンか、ゼロばっかりやな。7以上のカード。グリーンである必要はないんやけど、これやね、これ使おう。これの8を使おう。真っ暗闇はね、進んでも面白ないからね。どうした？早く助けを呼ぶがいい。彼を巻き込むわけにはいかないわ。ならば少々悲鳴を上げてもらおう。お前の悲鳴を聞けば、やつもすぐに駆けつけるだろう。助けに来るのがビーストだけとは限らないぜ。お前たちには用はない。だが悲鳴を上げることくらいはできるはずだな。ちょうどいい。ベルとお前たちの恐怖の悲鳴でビーストをおびき寄せてやろう。さっき言ったでしょ、早く帰ってって。はっきり言わせてもらうわ。あんたの顔なんてもう見たくないの。ベル。なんてひどいことを。そ
こまで言うならそれでいい。昔わがままな王子だった私は呪いをかけられてこんな姿になってしまった。この姿のせいで私は誰にも愛されず、そのためますますわがままになった。そんな時に出会ったのが君だったんだベル。君だけが私を受け入れてくれた。君のおかげで私の冷たく歪んだ心は少しずつ溶けていった。君と過ごした日々の記憶は私の最も大切な思い出だ。だから 守らねばならない。ベル、すまないが君が何と言おうとも私は君を助ける。たとえ君に嫌われても。それが私の最後のわがままだ。そうか、ビーストよ。お前は見かけによらず美しい心の持ち主であったのだな。ならば計画変更だ。ビーストよ、ベルの代わりにお前の心をいただくぞ。おやおや、ビーストをかばったおかげで最初の計画通りベルの心が手に入るとは。口ではビーストを拒んでもやはり真の思いは違っていたな。感じるぞビースト、ベルの心がお前の深い愛情で輝いているのを。貴様、ベルの心を返せ。闇に紛れて逃げるのが見えた。お前たちは？説明は後々。とにかく早くベルを助けてあげなきゃ。手伝ってくれるのか？もちろんさ、実は僕たち、ビーストの言葉を聞いて感動しちゃったんだ。一緒にベルの心を取り戻そう。な。ワンの時ってこんな展開やったっけ？ワンの時ってなんか、プリンセスが7人集まって、マレフィセントがなんかこう、悪さをしようと、しよった感じなんですよね。で、そこにアンセムが来るっていう、アンセムが黒幕みたいな感じで、ネタバレをしてしまいましたが、まあ、チェーンオブメモリーズを見てるってことは、少々ワンのネタバレをしてもね、いいんじゃないかなと思いますけどね。まあ、ワンを遊んだことがない人がいきなりチェーンオブメモリーズを遊んだり見るってことはなかなかないんじゃないかなと思うので、過去作のネタバレはガンガンしていきます。多分、進んで戻るパターンじゃないかな。2以上または0か。もう一回宝箱開けてもいいんやけどな。これ多分左進んで、着地狩りか。着地狩りとはやるな。偽りの宝でも使ってみっか。なんか宝箱がいっぱいあるっていうマップらしいし、多分、ハズレを引くと、エンカウントなんじゃないかなとか、思いながら。
宝箱ある？お、あった。あ、やっぱり。あー戻った。こう気持ちよく折れるかなーとかって思ったんですけど、届かねー。うん、当たらんな。そんな高いところあるからね、当たらんからね。エリクサ使えた、よかった。エリクサ使った、あれ。レベルアップ。あの位置って確かエリクサちゃうわ、何だっけ。あ、メガエーテルか。すべてのマジックカード拘束、カウントも回復しますと。普通はね、真ん中がね正解、そんな常識通用せんかったね。ダメージアップルーム、じゃあこれが正解やろう。 OK、 ラビアンローズで、あそこへダイブと。赤とゼロか。赤底知れぬ闇使おうで、これもゼロがあるから。 OKOK、 リーズナブル、リーズナブル。ここまで来た褒美にベルがお前に冷たかった理由を教えてやろう。私が闇の魔法を完成させるには誰かの美しい心が必要なのだ。そこで狙ったのがベルだ。ビーストを愛する心は素晴らしい輝きを秘めていた。だがベルは私の考えに気づいて、わざと心を閉ざし、ビーストを愛する心を封じ込めたのだよ。けれどベルは私をかばってくれた。かばってしまった。自分の本当の気持ちには逆らえなかったのか。それだけわかれば十分だ。マレフィセント、彼女の心を解放するんだ。さもなければ。何がおかしい？ここまで話してやった理由がわからんのか。親切心で事情を話したと思うか？お前の心から迷いを消すためだ。すべてを知ってお前の心もベルへの愛で輝き始めた。さあ、お前の心もいただくぞ。この哀れな愚かなもんね、勝てると思うのか私に。
マレフィセントドラゴンか。ワンの時も結構苦労しましたけどね。ん？足場？あ、なるほど。ちょっと待って、ひどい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 。ファイナルブレイクでガン押しするっていう戦法でいってますが、3、これ結構いけるんじゃない？あれ、失敗した、もしかして。いや、いけた。どうやろうか。ちょっと足場召喚して、強いね、ファイナルブレイクガン押し。かなりご利用しやけど、かなり理にかなった戦い方というか。やばいやばい。足場出して、足場どこや。あ、よし。んで、ファイナルブレイクでガン押し。あとゲージ1本分か。いけるろう。最後ビーストできみたいね。オッケー。よかった。ごめんなさい、ビースト。私わざと冷たくしていたの。でも自分の本当の気持ちに嘘はつけなかった。謝るのは私の方だ。冷たくされて私は一瞬君の愛を疑ってしまった。あの時の絶望はもう思い出したくもない。思い出さなくていいわ、ビースト。これから素敵な日々を過ごして悲しい記憶を忘れましょう。そうだな。なんだか見ている僕たちの方が恥ずかしくなっちゃうね。だよな、これ以上覗いちゃ悪いかな。邪魔しちゃいけないね。美女と野獣って僕見たことないんですよね。
どんな話かよく知らなくて、あんまりディズニーのそのアニメーション作品の記憶があんまりないんですよね。ということで、多分ね、ワールドはほとんど終わったんじゃないかな。次回、忘却の城の多分、核心の方へついていくと思います。続いていくと思います。